人生はアドベンチャー。藤岡弘の名言。危険地帯こそ財産、財宝が眠っているんだ。感動の財産が待っているということを忘れないでほしい。まさしく人生は探検だね。君は人生の探検家なんだ。苦しい感動、痛みを、悲しみを伴う感動もあるかもしれないけど、全ては人間が生きているからこそ感じられる。若い時は経験が足りないのが普通。だからこそ自分で自分に責任を持ち、勇気を振るって経験という旅に出てほしい。自然をなめるな。人生とは挑戦、冒険の連続。だから発見することも多い。人間は目標を達成するだけがゴールではない。全力で前進し続ける勇気を持つことの方が意義がある。